幹の方が大事なんで、枝は折れてもいいけど幹倒されちゃったらもうそれでもう終わっちゃうので、それから幹を風で煽られないように、ここはね西風が吹くんですよ。だからだいたいこっちから吹くので、こっちからちょっと強めに抑えようかなと思ってるんですけどね。で今これはね物資材のいらなくなったやつ、これを使おうと思って、これ廃材で利用しようと思うんだけど取れないんだ。本当抜けてくるんだけどね。そうなんですね。ちょっとこれはこれが挟まってるから。重くてこれがブラブラこう振られるわけですよ。そうすると落とされちゃうんだよね。だからこう振られないように少し揺れてもいいだろうけど、大きく振られないように。とりあえずこう持って。こんな風にして、これでねある程度大きな揺れは抑えられるかなと思いますけど、これを3方向でね、あそこにもくぐってあるんで、でそうそう向こうの方にも広いね。